はい、竹です。このシホニャンベースをフレットレスにしたので、6弦のフレットレスベースを自由自在に弾けるための練習記録としてアップしていきます。6弦フレットレスベース奏者のスティーブ・ベイリーの教則本、スティーブ・ベイリーズ・フレットレスベース・ジ・ウルティメート・フレットレスベース・ワークアウトを参考に練習していきます。6弦ベースでやっていますが、4弦ベースや5弦ベースでもできる練習もありますので、よかったら一緒に練習してみてください。今回は6度、6度。練習その3です。映像の最後に今回の譜面を10秒ぐらい音なしで載せてあります。よかったら停止させるなどして練習に使ってみてください。タブ譜も載せてみました。下から、B E A D G C 弦になってます。自分が使っているページで合わせてみてください。で、5000譜の上には番号がありますけども、これはフィンガリングの押さえる指番号になってます。1人差し指、2中指、3薬指、4小指です。今回はルートとマイナー6度、マイナー6つを、同音、別ポジションで1フレット、半音ずつ上がっていきます。すべて2分音符、ハーフノートで弾いてます。1小節目、1拍目の音は E 弦5フレット、A、1人差し指。3拍目の音は A 弦8フレット F4 小指、2小節目、1拍目の音は E 弦5フレット A3 薬指、2小節目、3拍目の音は D 弦3フレット F1 人差し指、1小節目が、2小節目がどちらも、同じ音ですね。で、3小節目 E 弦6フレット A シャープ1人差し指、3拍目の音は A 弦9フレット F シャープ4小指、4小節目、1拍目の音は E 弦6フレット A シャープ3薬指、3拍目の音は D 弦4フレット F シャープ1人差し指、5小節目、1拍目の音は E 弦7フレット B1 人差し指、3拍目の音は A 弦10フレット G4 小指、6小節目、1拍目の音は E 弦7フレット B3 薬指、3拍目の音は D 弦5フレット G1 人差し指、7小節目、1拍目の音は E 弦8フレット C1 人差し指、3拍目の音は A 弦11フレット G シャープ4小指、8小節目、1拍目の音は E 弦8フレット C3 薬指、3拍目の音は D 弦6フレット G シャープ1人差し指、ではこの譜面を弾いてみましょう。メトロノーム BPM60、 1回を四分音符クォーターノートってことにします。
これができるようになったら、もっと下から。上の方まで。A 弦スタートでやってみたり。ロー B やハイ C のあるベースだったら他の弦で。してみましょう。今回はここまでです。ベースレッスンで取り上げてほしい奏法や練習の仕方などがありましたら、コメント欄に記入でも概要欄に Twitter アカウントを載せておきますので、そちらまでコメントをください。よかったらチャンネル登録やいいねボタンをお願いします。それではまた。